ニュースポストセブンです。通い夫です。ドラマこの素晴らしき世界を降板した鈴木京香さん、降板が発表されて以降、長谷川博己さんが京香さんのマンションを頻繁に訪れているようです。芸能関係者によると、京香さんの体調不良が分かってからは、長谷川さんは連日のように彼女の自宅に出入りしていて、ほぼ同棲状態です。京香さんの自宅から仕事場に行くことも珍しくはありませんとのこと。5月中旬の午後、京香さんの愛犬を散歩していた長谷川さんをキャッチ。家事などを含め、京香さんの生活をサポートしているようです。